まずですね、大空建築は、はい、基本天然由来の建築しかしていないので、はい、天然由来、うん、あのコンクリートなどをほぼ使ってないんですね。あ、なるほどね。まあ、あの環境に優しく行きたいなという心から。落雷に気をつけてね。まあ、あ、そうなんすよね。まあ、あの、まあ、ワンちゃんも自然に帰る可能性も含めて天然由来かなという。あ、そう、そこも含めての天然由来ね。あ、そうです、そうです。もう本当の、そんな、あの、生半可な天然由来じゃないんで、マジで。なるほどね。そうなんですよ。で、あの、まあ、大空建設って名乗ってるんですけど、はい。まあ、まあ、もう、もう、まあ、社員としては、はい。まあ、社員というか、友達は、友達、あ、どこ行った、どこ、あ、ここです。あ、いた。お友達はですね、今、はい、ルーナとまつり先輩ですかね。おお、いるじゃん。そうなんですよ。で、ちなみに、もう、もうね、ほぼ、なんていうんですかね、幽霊部活動みたいな。もう幽霊サークルみたいな、もうなんか集まってもいいし、いつ、うん、まあ、なんていうんですか、スーパーフレックスタイム制を導入しておりまして。なるほど、なるほど。はい。もういつ出社してもいいし、まあ、いつ帰ってもいい、はい。なるほど。やりたいことは全部やっていい。やりたくなかったらしなくていい。で、これは会社なのか？はい、うん。出ないよ、という。それは、会社じゃなくて、サークルなのでは。やめてくださーい。まあ、なんかそういう、いや、一番ホロライブで一番ゆるい感じになっておりますね。なるほどね。はい。まず大空建設の、まあ、最初の走りとしましては、走り、はい、これは一体、これはもともとここにですね、スバルの家があったんですけど、ないけど。まあ、いろいろ隣人トラブルに、こう、日照権の侵害などいろんなことがありまして、今、まあ、ちょっと空先輩の前で飲まれなんですけど、まあ、はい、うんち型のオブジェだけ残ってしまっているというような感じですね。なるほどね。はい。もめ事は、良くないね。すいません。すいません。おっしゃる通りです。おっしゃる通りです、本当に。これ旧跡地の風呂場ですね、スバルの家の。水なくなってる。いや、水あります、ギリギリ。見てください。あ、ほんとだ、登りつらい。いや、あ、すいません、もうちょっと、もうこれだけを取り柄に。で、これですね。なるほどね。あ、これはちょっと、ちょっとなんか、すいません、日記生の間でベリー植えるのが流行ってて、すいません、ほんとに。